貝がいる。うわ、ちっちゃい、これ全部ちっちゃいやつ。いや、でもこれは貝。下にはヤドカリ。じゃあやるかじゃあ、はい。でしょう。ノコギリガザミの子供じゃないかな。これ挟まれたら痛そうだな。親が挟んだら手がなくなっちゃうぐらいの感じで。またこうやってあったよ。